はー、こんにちは、こんばんは、はるきです。今回はフッティーズの解説をしていきたいなと思います。シェイプシフターズが終わって、まあ今週の、金曜日から始まるとされているフッティーズ、まあ今作からやり始めた、人はなかなかわからないかもしれないですけど、まあ TOTY だったり TOTS、 あとはワンズトゥーウォッチだったりバースデーだったり、結構毎作、あるようなイベントの、一つとしてフッティーズも、毎作、終わりの時に、あります。でこのフッティーズっていうのを、まあ、最後の、一応イベントとして、まあ、毎作終わってるっていう形になるので、まあ、今作も、まあ、そろそろ終わりかっていう感じに、なります。で個人的に、フッティーズっていうのは、まあ、これまでの新イベントだったりとは違って、イベントカード、新しいイベントカードが出るよっていう感じではなくて、 SBC の、イベントになっていると個人的には思います。というのも、まあ、新カードが出るわけでは、なくて、まあ、新しいそのフッティーズの、カードデザインとして、まあ、SBC を解いてそのカードをゲットするっていうのが、まあ、一番、まあ、大きい、目玉かなっていうふうに思います。でフッティーズの、ポイントとしては、もちろん新イベントのカードがないっていうのも、ありますし、その中でじゃあパック引いても意味がないのかって言われると、再排出っていうのが、なされます。フッティーズの、まあ、2週間ぐらいの期間ですかね、TOTY だったり、もちろんこれまで来た、ワンズツーウォッチのカードだったり、本当に最初からの、イベント、そして直近のシェイプシフターズ、まあ、今作でいうとシェイプシフターズですけど、まあ、そこまでの全てのイベントのカードを2週間にわたって排出をされます。まあ、1週目は、まあ、イベントのバーサスとか、ワンズツーウォッチとか、あとは、まあ、ルールブレイカーとかそういうので1週目で、そして1週目に入ってなかった特殊カードが例えば2週目では、入ってくる CL のカードだったりとか、そういう感じに、まあ、今作も、なるかなっていうふうには思います。再排出系っていう感じになります。でそれと、同時並行で、先ほど SBC の、イベント、 SBC がメインのイベントと自分は言ったんですけど、もちろん、能力はめちゃくちゃ強いです。でそれは EA が、勝手にフィワ側が決めるっていうわけではなくて、投票制っていうのが、あって、2名ピックをされていて、その中でユーザーが選ぶっていう、でそれで、まあ、多い方、あの投票の数が多かった方が実際その翌日かぐらいに、翌日か翌々日かぐらいに、まあ、SBC で出るっていう形になります。実際、僕ら の、 あの投票がどれだけ影響が出てるかどうかは、わからないですけど、まあ、一応そういう投票で、SBC で来る選手を選べるっていう形になってます。まあ、もちろんこう投票に敗れてしまった方も後日、SBC で登場する可能性も、ありますけど、まあ、選ばれた選手は、まあ、確定で、出ます。で、まあ、一番、前作、大きかったその投票の SBC は、まあ、今見せてるマネだったり、カンテ、マネかカンテどちらを選ぶかみたいな感じになります。で、まあ、これは実際英語で書かれてはいるんですけど、この時は OVR99 になるっていう、そういう制約の、元で、まあ、選ばれた選手が、実際カンテが選ばれたんですけど99に、なってました。そういうので、まあ、今作も、例えば選ばれた方は逆足が5になるとか、選ばれた方はスキルが5になるとか、そういうのも、おそらくあるんじゃないかなっていうふうに思います。で実際あの SBC で、来た選手を、まあ、見ていくんですけど、かなり、豪華になってます。やっぱり TOTY だったり、TOTS を超えたパリのメッシだったり、あとは、まあ、アタルはこの時は目標だったので、まあ、かなり、目標でめちゃくちゃ強い選手っていうので、かなり強かったんですけど、あとはディバラ
だったりレナト・サンチェスだったり、あとはサン・マキシマンだったり、もうかなり、本当に終わりの、終わり際だなっていう風に、まあ、感じさせてくれるような、選手たちだったり能力、あとは SBC かなっていう風に思います。実際パリのメッシとかはあの投票とかではなくてあのがっつり SBC で、出たかなっていう風に、思います。確か、まあ、レナトも確かそうですか、まあ、ディバラもそうか、確かそうだったと、思いますし、あの実際、こうパリのパリバージョンのメッシが来たっていうことはやっぱり移籍も、反映をされてるっていう形なので、まあ、今シーズン、まあ、実際こうマネがバイエルに移籍したりとか、あとはそういう移籍の情報が、あるので、バイエルンマネだったりとかが SBC で、登場する可能性もあるかもしれないです。もしかしたらそういう、夏の、まあ、移籍市場で、変わった選手が、まあ、すでにもうすぐに反映をされて SBC で登場するという形にも、なるかもしれないです。ユベントスのポグバとか、ポグバなんかは今作、なかなか特殊が来てないので、来てくれたら個人的には嬉しいなっていう風にも、思いますし、そういう移籍も反映させた選手が来る可能性もあるのがこのフッティーズになります。しかも SBC で、なので結構こうかなりこのパリのメッシも値段は高かったんですよね。100万ぐらいかなしたと思うんですけど、まあ、それでも、まあ、自分は余裕で作れた、そういう素材とかを集めれるような環境も整うのがフッティーズなんで、まあ、SBC かなりこう魅力的な、イベントかなっていうふうにも思います。そしてこういうフッティーズのカードの SBC だけではなくて、アイコンですね、去年はモーメントのロナウドだったりが来たりとか、してたので、まあ、本当にもう本当に終わり際だなっていうふうに、思います。そして先ほど素材が集めやすい環境にもなってるっていうふうにも、言ったんですけど、実際それはアップグレ系、最近もうずっと来てる 85×5 だったりとか、実際去年とかは 87×10 とか、そういうのがいろいろ来てるので、そういう素材を集めるっていうところでもかなり、まあ素材がたまりやすい、環境にはしてくれてるみたいな感じに、なってます。あとはもちろん 85×5 を以上の 85×10 とかがいっぱい来たりとかっていう風になるので、まあ、本当にそういうので素材を集めてフッティーズの選手 SBC に使うっていうのが、まあ、結構本当に毎作の終わり際の、まあ、立ち回りかなっていう風に、思います。で、まあ、それで、まあ、気になるところは、まあ、フッティーズに関しての、説明はこのような感じだとは思うんですけど、パックが再配送される、そしてそういうアップグレ系とかもいっぱい来る、でそしてそういうこう選手の SBC とかも投票で決められた選手だったり、移籍を反映させた選手が来たりとか、でそういうのをまあ解いていったり、する、まあ、実際こういうのがまあフッティーズの大まかな、イベントの解説にはなると思うんですけど、実際じゃあ相場っていうのはどうなんかっていう話に、最後にしたいなっていうふうに思うんですけど、まあ相場に関しては、明らかに、下がります。もちろん、まあ、過去の特殊カードが再配布されるっていう形なので、今自分のスカッドに、いる選手たちは、もちろん、値下がる可能性は十分にありますし、まあ、過去にこう強い選手 TOTY とかが一気にバンって出ると、まあ大体の選手はもうそれに応じて、まあ、それより弱い選手は TOTY が当たりやすい環境になっているので、別に TOTY でいいやっていう風になるので、そっちも値段が下がるっていう形になります。まあ、実際こうグラフを、見ていきたいなと思うんですけど、前作のどういう風にフッティーズが開始をされてどういう風に値段変動をしているのかっていう感じに、あの見たいんですけど、まあ実際こうアイコンだったりとか
の、イベントカードだけじゃないところも見ていきたいなっていうふうに思います。それでは実際、見ていきたいなと思うんですけど、まあ、このスターリングは、フッティーズの前のイベントとして、出てきてました。まあ、今のシェイプシフターズに、当たる、イベント、まあ、直近のイベントの選手なんですけど、まあ、この人の、実際グラフ値段変動を見ると、まあ、7月の、16日にフッティーズが前作は始まりました。なので、まあ、最初のハイスの時から、まあ、だんだんと値下がっていって、まあ、100万ちょっとで、そこからフッティーズが、始まる16、17日に、実際始まって、まあ、ここが金曜日で、ここからぐーっと下がってい、ってます。はい。で、まあ、1週間後フッティーズが始まって1週間後には、100万ちょっと110万あった選手が、まあ、77万っていう風に下がっていってます。実際この選手が、1週目にすぐに再配出をまたされたっていうことではないんですけど、まあ、この人は、下がっていってます。やっぱりパック開封がなされて、まあ、多くの選手が、まあ、当たる相場が安くなってるっていうところで、まあ、この人もそんなにこの人じゃなくていいっていう風に、まあ、なってしまったのかなと個人的には、思います。あんまりそういうなんか値下がる理由みたいなのに自分は詳しくは、ないんですけど、まあ、代わりが、かなり安くなったっていうことでこの人も相対的に安くなったんじゃないかなと、個人的には、思います。でその中で、まあ、下がっていってここから上がったり、はするんですけど、フッティーズを、フッティーズが開始した直後は、実際下がっていってます。でそしてあとは同じく、同じ、同じこのイベントで、かなりの大目玉として来ていた、まあ、ネイマール、まあ、かなりこう桁が違うぐらいの、選手、スターリングはまあ中ぐらいですけど、まあ、ネイマールは本当に一番高い人気なカードなので、その選手を見ていきたいなと思うんですけど、まあ、その選手はこう、まあ、金曜日の時点では400万、まあ、最初の配信の時は700万だったんですけど、そこから下がっていって、まあ、400万でそこから、下がっては、いって、で1週間ぐらいには、もう350万60万ぐらいを、まあ、行き来をしているっていう形になって、そこからまたなだらかにこう 寝戻りはするんですけど、まあ、実際にこう400万ぐらいにまた戻ったのは、まあ、フッティーズが開始をしてから、まあ、2週間弱ぐらいですかねになってます。なのでこれも、フッティーズ直後の1週間あたりはやっぱりこう値下がってるっていう形になります。まあ、60万ぐらい、最大で値下がってる、まあ、60万50万ぐらいに値下がってるっていう形になります。なんでこういう、まあ、これだけこうメタとされるようなめちゃくちゃ強いっていう選手でも、まあ、一旦値戻りはするんですけど、実際はこうフッティーズが開始されると下がってるっていう、まあ、データになってます。そして、まあ、別の、イベントとして、まあ、かなりこう今の今作でも TOTS は結構今と比べるともう古いような感じにはなってるとは思うんですけど、まあ、前作も、TOTS で、そして先ほど見せたネイマールだったりスターリングみたいなイベントが来ているので、まあ、一応こう再配出の対象にも TOTS は入ってますし、まあ、一定期間配出されなかったっていうので、まあ、実際フッティーズが来た時に、どういう値段変動が起こるのかっていうので、まあ、TOTS カードを見ていきたいなと思うんですけど、まあ、最初 TOTS が始まったのがまあここなんで、そこからまあ下がっていって、フッティーズの時は、ここですかね、7月の16日の時点では250万だった TOTS のロナウド。実際 TOTS は
2週目ぐらいに再配送されたと思うんですけど、1週目はフッティーズの1週目は再配送されてなかったとは思うんで、まあパックから出ることはなかったんですけど、1週目の時にはそれでも、かなり下がっていってます。またこれも1週間後には170万250万あった選手が170万まで下がっていってます。1週間後パック開封はされ TOTS のロナウドは確か出なかったんですけど、で2週目から、TOTS のカードっていうのが対象として入ってきました。そうなると、まあ、こうなだらかに少し上がったり下がったりはしてるんですけど、もう一気に、2週目からの、1週間後は140万まで、下がっていってます。なので、まあ、このロナウドもかなり、安くなってきたかなっていう風に思います。そして、まあ、終わりの終わりぐらいになってくると、これよりもっと強いロナウドが SBC として、出てきたので、まあ、それもあって、まあ、そこからもうずっと下がっていってるっていう感じに、なります。まあ、一応こう話の論点としては、まあ、フッティーズが始まった後にどうなっているかっていうことなんで、まあ、この7月の16日の時点からフッティーズが開始された時からはかなり、値下がってる。 TOTS のロナウドも、まあ、値下がってるっていう形になります。直前のイベントだけではなくて、そういう、まあ、他のその前まで来てたイベントのカードっていうのも、まあ、値下がるっていう形になってます。でそして、まあ、アイコンはハイスの選手にも、ないですし、まあ、一応ハイスはずっとされてるんですけど、こう対象としてバンって押し出されてるわけでは、ないんですけど、まあ、アイコンの選手も見ていきたいなっていう風に思います。まあ、ペレのプライムでいいかなっていう風に、思うんですけど、まあ、ペレも、まあ、ずっと、前作の最初というか、まあ、途中ぐらいかプライムは12月頃から排出を解消されて、まあ、実際、7月の16日、フッティーズがこの時から解消されました。この時は290万だった選手が、だんだんとこう下がっていって、フッティーズが返されると下がっていってます。270万60万70万60万とかっていう風に、まあ、50万下がって、いってます。この選手も、1週間後には250万台になっています。まあ、アイコンなのでもちろんこうあまり値下がりをしない、値段変動があまり起きにくい、カードではあるんですけど、まあ、なだらかに、下がっていってるっていう形になってます。まあ、実際このアイコンのカードも、まあ、20万、30万とかっていう話なので、まあ、あまりこうこんだけ高額な選手になってくると、まあ、なかなかこうドンと下がってるみたいな感じはないんですけど、まあ、実際、まあ、手数料分ぐらいは、まあ、少し下がってるっていう感じには、なってます。まあ、っていう感じで、実際、選手の値段、前作のフッティーズが開始された後の、いろんなイベントのカードの、まあ、選手を見ていったんですけど、やっぱりこう値段は下がるんだろうなと、個人的には思います。もちろん中にはこう SBC の選手とこうめちゃくちゃケミストリーがつながる選手とかはあの中にはいると思いますし、そういう選手は上がったりする可能性もあると思いますけど、実際は相場的には、かなりのパック開封もされるとは思いますし、再配出のカードの対象に入ってる選手たちはやっぱり値下がるんだろうなっていうふうに思います。実際入ってなくても、まあ、そういう替えの選手がかなりの安くなってくるっていうことで、まあ、実際値下がってるっていうのを、まあ、こういう前作のデータを見ながらですけど、まあ、そう自分は感じました。なので、まあ、スカットを、解体をするっていうのも、まあ、一つ、手ではあると
思います。まあまた今作は今作で、また変わるとかそういう相場が逆に上がったりとかする可能性もないとは、言い切れないので、もしかしたらあるっていう相場が上がるっていう可能性もなきにしもあらず、本当にわからないところではあるんですけど、まあ、前作の、相場のデータを見ながら、まあ、話をしました。まあ、なので、まあ、一応こう参考程度に、していただけたら嬉しいなとは思いますけど、自分個人としてはやっぱり相場は、値下がる、そして今 SBC を解いていくっていうような、感じになるかなっていうふうに思います。まあ、また最初にも言った通り、実際こうトークンで 85×25 とか 82×25 とか 81×25 とかそういうのをまあこう引くのをためらってる、人は、まあ、実際こうフッティーズでは新イベントの選手っていうのは一応出ない、形にはなってるので、まあ今シェイプシフターズチーム4が来てる段階で引くのか、もしくはフッティーズが解除されて再配出の選手たちをまあ狙って引くのかっていうのはまあ自分次第だと思うので、まあそういうのも考えながら、パック開封をしていってほしいなっていうふうに思います。まあっていう感じで、フッティーズの解説、あとはフッティーズが、実際来た時に相場はどうなるのかっていう話には、なります。まああまりちょっと口下手でうまく伝えられてないかもしれないですけど、まあなかなかわからないところがあればコメント欄で聞いていただきたいなっていうふうに思います。それでは今回はこれで終わります。いいなと思ったらチャンネル登録高評価お願いします。それではバイバイ。